銚子電鉄の改札は、オランダ風車の駅舎らしいですけど、羽がありませんけど、煙突みたいになっちゃってますけど。美味しい醤油で新鮮な海の幸をたっぷり味わおう。銚子電鉄サイコロの旅。イエーイ。サイコロ。早く発車しちゃうから。何？早くサイコロを。はい。とりあえず振って足。振って。何が出るかな。あとはサイコロ任せよう。はい。またやんない。6一気に6。素晴らしいね。1、2、3、4、5、6。足か島まだまだ。足か島。見せなさいよじゃあ。いくら620円。620円。乗り放題。乗り放題。住宅地。じゃあ巡りますよ。はい。せーのドン。はい。読んでください。どこ？どこって読むか。国木田どっぽ。竹下夢二。竹下って言ったか今。竹久。ごめん滑舌悪くて。小川。これモセン。芋菜。モセン。モセンですね。潮干。私費って言うんですか。私費。まそういうあ石碑がそうあるのね。で我々日動班としては異例の教養のある。行くの？これ全部。いやこれねなんか近くらしいんですよ。近くっていうのはその3つが近くにあるっていうだけで。それぞれバラバラにある。そう。じゃあ歩いて行きましょうか。どこに？だから石碑のとこまで行くの。そう。どこにあるの？いやそれは駅を出てからの話ですな。雨すごいよ。のに傘さしてるっておかしくないやっぱり。やっぱ見た目おかしいよね。そうだね。カッパ着なくていいよねあれ。で微妙に雨止んできたね。カッパを着たと同時に。なくなってきたね今。初めのこれかな。都電は晴れてたね。これだね。これか。そうだ。これですよ。これは読めねえ。いやそういうもんじゃないから。国木田どっぽといえば何ですか、志高さん。まあ聞くだけ野暮だったかもしれないけど。走れメロス。そうはいじゃあですか。次行きましょう。はい。国木田どっぽというのは武蔵野という作品を書いておりますね。ああ知らないでしょ。絶対わかんないって今。自然文学のはい。いいよもう。いやますますもってこの不安になる。怖いんだけど。よいしょ。お、そこですな。いやー皆さん荒々しい。真後ろにありますよ。銚子灘長豚大海を飛び譲るごと初日の出と書いてあります。ありましたな。竹久夢二詩。待てど暮らせど来ぬ人を、酔い待ち草のやるせなさ、今宵は月も出ぬそうな夢二と。夢二は読めないね。こうです。夢二じゃないだろ。美人画の人だよね。そうです。では日動に変わったということで。
お願いします。テーマ曲に変えまして入るんだ。そんな貧乏君はなし3月なんです。来た。惜しいこれでゴールじゃねえか。ゴールですね。マジで？ゴールだよ。ゴールだよ。ゴールだよ。考えても。 3でしょ。3だよ。だって1はスタートだからね。だから。これゴールでしょ。ゴールだよ。だって1、2、3、5だろ。早い。初の2投で終わったという。すげえ。なんかついてる。どうする？どうするいやいや行きましょうよ戸川に。今行くしかないのかな。ゴールはゴールゴールはゴールでしょ。ゴールに何が待ちだって10駅しかないんですもん。 123 123ゴールそうそうそうゴールでしょ。あんまり煽って本当に普通に終わっちゃったからああ来た来た来た来ましたよ。揺れてるね。電車。グラングラン揺れちゃってるね。ここの駅ではですね、濡れ線を実演販売してますね。うん。この戸川というのがまた味のある駅で、いろんなドラマで使われてるようですよ。うん。終着駅ですよ。車止めありますからね。いやなかなかいい雰囲気ですよこれ。はい。では行きます。せーのドン。シーサイドレスお腹空いちゃいまレストランですよお食事しましょうよ。いいね。なんかスムーズすぎて怖いねねえ。サイドレストラン。いや私ねネタの仕込みがいがないことないこと。ちょうど火完全に潰したね俺らね。いやほら戸川漁港って漁港がありますからここ。今日日曜日ですけれども、土曜日には、位置が立つそうですよ。でも日曜日だよ。そうだからねないんだって。なんだよそれはよ大きなそのはいはい。大きな魚屋がないんですよここ。戸川に。戸川には。はうん、でもとりあえずサイコロがやりたかった。そんなん言ったら何してそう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 サイコロがどうしてもやりたかったってね。でね、まあこれ取り急ぎ調子に戻ってさっき途中見えたでしょ。タワーがあれ言ってたやつです。ウォッセ21。これ。21ありましたね。うん、あそこでね新鮮な魚介瓶を何しに来たんだ何しに。いやせっかく銚子に来たんだから銚子電鉄乗りたかったじゃないですかやっぱり。俺らそんな鉄道オタクではないので。そうだけどさやっぱ旅番組だから、あれ犬吠埼の灯台ですな。遠くに見えるやつこれさ向こうから走ってくるかい。してみる？傘は預かる。傘持っとこうか。そこ置いといて。持っとくから。じゃあそういうことでウェーブ届き来ましたらこちらです。よかった電柱を全部